い、どうもフリーダムミュージックのチャンネルへようこそ。ボイストレーナーシンガーのあやかです。今回は結果ですね、引き続き 6-2 を見ていきたいと思います。もう知りたいような知りたくないような、そんな心境でございますが、まあ、みんなそうですよね。はい、そうだったんですよね。はい、ということでもう早速見ていきたいと思います。はい、いきます。パッと、あ、最後かな。たりして踊るのはすごい楽しくて、でもやっぱなんか自分が一番迷惑をかけているので、すごい練習して完璧にできるようにしたいです。完璧っていうのは多分なかなかなくて、人生で完璧っていう瞬間があるかないかぐらいじゃないかなって思ってて、だからそういうもういっぱいいっぱいの時はどこをどうするかってさじ加減っていうのが大事だと思います。でもレオさんもダンス歴3年だけなの。お、いいじゃん。こう綺麗。あ、いいね。うん。ダンス未経験の子もいたりとか、あまり踊ったことがないって子もあのグループの中にいて、その子たちがうまくこう、例えば馴染めるようにじゃないですけどとか、なんか僕たちにしかできないようなその見せ方みたいなのも考えてやったので、本当にいいものが自分たちでできたなと思ってますし、なんかすごくワクワクして、もうただ単にみんなでもう楽しむしかないなみたいな感じではありますね。でも自信ない姿を持ってたら多分バレちゃうと思うので、自信持ってみんな5人でやろうねって話をしてるので、まあ、準備してきたっていうこともあるし、それぞれが練習してきたっていうこともあるので、その自信は練習してきたようであります。自分なりのアピールポイントはスカイハイさんに結構声がいいって言われてるので、歌の部分は絶対に成功させてみせようって思ってます。ダンスはちょっと苦手なんですけど、自分は歌が得意っていう思いなので、あの歌を聴いてほしいです。きっとうまくいく。なんか見たことある。では、F チームお願いします。緊張するわ。お願いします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 。 OK。 木下ひろむです。14歳です。よろしくお願いします。お願いします。中上朝日16歳です。お願いします。お願いします。かわいい。池上ジュノン22歳です。よろしくお願いします。お願いします。上村レオ22歳です。よろしくお願いします。お願いします。監修寺保です。24歳です。よろしくお願いします。お願いします。ではボイズグループには必要な歌声ですね。優しい、意外と優しい声。泣かんといて。あのね、見てる方はね、自分の子供が運動会出てるような気持ちで見てるところもあると思うんですよね。っていうか、まあ私がそうなんですけど、子供が頑張ってたら泣けてくる感じと似てる。もちろんもっとレベルは高いんですけど、
頑張って。曲いいですね。ほんで ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。あいや、朝日くんは未経験の状態でもう本当に丸2日間ずっと頑張ってくれて本当にありがとうございます。ありがとうございます。多分大変なことたくさんあったと思うし、もしこれがきっかけでダンスとか歌とか嫌になっちゃったらどうしようとか思っていたんだけれども、ありがとう、ダンスはどうでした？やってみて。いやもうすっごい難しくて、ちょっと周りに迷惑をかけてしまったかなって思う部分があったので。そうか、ちょっと悔しいです、できることとできないことがあって、できることで人を助けたり、できない部分を人に助けてもらったりするのはいいことだから、どっちも、だから、すごくいいチームだったと思うし、迷惑をかけたなんて思わないで、いや迷惑はかけれるときはかけた方がいいもんかもしれないので、今君を助けた子たちはパフォーマンスが成長してました。君に教えることをしたからだと思います。うん、そう、アウトプットしてるのは大事。レオはそれで言うと、しっかりと堂々とパフォーマンスする、このチームの中心は俺なんだっていう意思がすごく強く見えたのがとても良かったです。朝日くんとかに今回も振りを教えていたのも知ってるけど、その中でも自分が成長していってるっていうのはすごいことだし、得てしてそういうもんだと思います。人に何か教えてあげると自分が成長する、そうなんですよ。だから特にパフォーマンスの面においてはより向上してたと思います。ありがとうございます。輝いてますね。タモツは、はい、少しずつ安定している瞬間が増えているので、はい、タモツがマイクを持つと安心することは本当に多いです。お、はい、タモツとレオで一個違ったのは、タモツは声を張るときに少しやっぱマイクを遠くしちゃったりしたところがあったかなと思います。思いっきり入れちゃっていいです。はい、わかりました。すごい素敵な才能を持ってるんで、マイクも喜ぶから、その方がたくさん声入れてあげた方が。そうですよ、入れるものなので声を出さないであげてください。はい、もったいない。ジュノン君がものすごい高いレベルでパフォーマンスをされていて、衝撃を受けました。ありがとうございます。歌が上手いのを知っていたし、ダンスも踊ったら踊れるんだろうなというのはそれの時に見ていて思っていたんだけど、マイクを持って歌いながら踊るのってまた全然違うスキルが必要だと思うんだけど、すごい高いレベルでコントロールされてました。最後の残響まで入っていたし、すごい高い技術を。マイクパフォーマンスって結構難しいですよね。しかも踊りながらやってるから、すごく衝撃を受けました。ありがとうございます。このチームのパフォーマンスが見てて心打つものだったのは、安心して見れるものだったのは
レオとタモツがしっかりコントロールして引っ張ってリードしてくれてたからっていうのは知ってます、うん、大人がいたって感じだよね、なんかチームの中に。ありがとうございます。ありがとう。周りの人がすごい支えてくれて自分がパフォーマンスできたので周りの人に感謝したいです。これからもずっと音楽が好きだし、これからもなんか続けていきたいなって思いました。でも支えてくれてありがとうございます。何やめて。終わった。地獄のようなスケジュールを、うん、若いとはいえ貸してしまっているな。そうなんですよね。思ってました。確かに正しいことやってるのかどうかも分かんなかったし、すごい怖かったんですけど、こういう形でそのそれが正解だったっていうのを相当なんでしょうね、彼の思いは。誰にも分からないだろう。受けてる側のみんなにもらってしまったという気がしていて、ありがたいし、俺はだからもっとしっかりとやらないといけないなと思うことがたくさん増えました。彼はスカイハイさんをしっかりされてるんですけど、なんだろうな、感情とか時間とかを周りに支えてもらう能力もありますね。合宿までみんなを連れていけないこととか、辛いな。実際に今の審査一つとってもやっぱりもっとああいうことを言ったらきっと良くなるかもなとか、思ってもどうしても飲み込んでしまう言葉があったし、業の深いことをしてるなとも思ったし、でもそれも含めて今はとりあえず本当感謝がしたいですね。心から感謝がしたいですし、早くそれを踏まえても早く審査結果を出さなきゃいけないと思ってるし、そうだよね、半分でしょ。いや、真剣に取り組んでるからこそ順位はつけないといけないと思うんですよね。そっか。それはだから今からやります。あ、そっか、見てくださったんですね。どのグループも素晴らしくて、どのグループの中にも何かが抜けてる子、ダンス、うん、歌、まあ、それかまあその存在なのかスキルじゃ言い表せられないところとかも輝いてる子もいたので、これ難しいですよ。これ難しいんだよね。これ難しいよ。難しいよね、うん、どういう基準で選ぶかというところですもん。変わっちゃうよ、それで。まあ、例えばこういう何々ベスト15みたいなことをさ、くだらないことだけど、やろうとしたら誰もが残れるんだよね。何かの指標を変えればどの15にも残るので、それに最終的に困った時は自分の作るボーイズグループが押し出そうとしている楽曲のカラーを一回こうそこに立ち返って、こういったものをどんどんと出していくよな俺たちはと思うと、それの多分フィットするかどうかっていうのは多分強く関わってくるかなと思っています。今から、うわ大変だこれ。すごい伸びてる気がするから、ちょっとかけたい気持ちは確かに私もあります。ダンスうまいけど、グループで見た時にめっちゃ映えるかっていうと、そういうところまでいかないね。で、踊り下手だけど、歌一本すごいことになってて、これ伸びるかも、入り込む可能性あると思うんだけど、これでもどうしよう。
彼らが待っているのか。そうか、その場で待ってるのか。これで決定で行かせてください。おお、来るよ。11以降が死ぬほど悩みました、うん、これでいいのではという気がしますけどね。いいんじゃないですかね。行きましょうか。ありがとうございます。そんな登場の仕方ないよね。自分で突っ込んだ。いやー、本当にあの2日間あっという間だったけど、ものすごいいろんなことをお願いしてやってもらって、あんな素晴らしい形で、返していただいて、本当に心から皆さんのことを尊敬しています。すごい才能だなと思っています。ここから合宿に、合宿に行くメンバーは、全部で15人、決して多くはないと思います。決してクオリティだけで選んだことにはなってないです、うん、クリエイティビティだけで選んだことにもなってないです、うん、アーティシズムだけで選んだことにもなってないです。全部それら全部踏まえて含めて、どの形でもうここからくらいはやっぱり最終的なグループの形とかも少しずつ少しずつ見えてきているから、うん、思っていた結果と違うと思う。いい方向も悪い方向もいると思うんだけれども、それは君の才能や可能性を否定することとは全く逆の話で、今回の話だけだから、うん、っていうのだけ先に言わせてください。そう、それ思います。1位から順番に発表していこうと思います。1位からね。なので、名前呼ばれた方は、並んでいってください。発表します。はい。合宿審査に進む15人、1位は総合だよね、全てだよね。黒田龍平。おお、はい、ちょっと意外だったわ。お願いします。ありがとう。へえ。パフォーマンス審査を終えて少し自分に自信がなくなっていて、他の人たちの個性に押し負けちゃうんじゃないか、すごく才能で溢れてて僕がついていけるかっていうのが不安だったんですけど、やっぱこう1位っていう順位をもらって、自信持ってください。自信はもちろんつきましたし、リスペクトっていう大きな心に置いておくことを忘れずにこれからも頑張っていきたいです。では2位発表します。2位大山天。確かにな、もうこの順位の基準はもうこのスカイハイさんたちの基準なので、あ、見てくれてたんだなっていうのを感じ、その現場の空気感とかが分かる人が選んでるので私には分からないんですけど、その2日間天さんは輝いてましたね。確かに、まあ、自分自身宛てのコメントでいただいた時はこんな褒められたらどうしちゃうのって言って僕っていう感じなんですけど、これずっと思ってると合宿で足引っ張っちゃうと思うんで、はい、うん、誰よりも成長してまた合宿で頑張ります。パフォーマーの顔ですね、天さんは。天さんがサラリーマンしてるとこ想像つかないもん、ね、久保俊斗。はい、彼は、はい、準備ができてるんですよ、俊斗さんは。あとこの今回のボーイズグループオーディションの趣旨に合ってるタイプだと思いますね。はい、いや、もうなんか自分が可愛い笑顔。そのもともと最初に発表された順位が何位でしたっけ。17位だったので、めっちゃ上がってるじゃないですか。本当に3位に。あ、それは嬉しい。出て本当に嬉しかったです、はい、ちっちゃい時から歌もダンスもやってきたんだもんね。
発表します。島尾颯太。颯太さんでも意外と歌が良かったな。私好みです、颯太さんの歌声。スカイハイさんがそのラッパーとしてもうなんか自信を持ってみたいな言葉をいただいたんですけど、やっぱ周りのみんなの歌唱のレベルの高さっていうのはこの2日間だったり二次審査でも感じてたので、そこに少しでも食らいつけるように自分なりに頑張りたいなって思います。はい、かっこいい。5位を発表します。渡辺翔太。彼は実力もあるし個性もあるし、あとはなんかボーイズグループに合ってるかどうかっていうところもありますよね。安心感と、まあ、嬉しいっていう感情もあり、まあ、呼ばれた瞬間はめちゃくちゃ嬉しかったですね。ほっとしたっていうのが一番ですかね。ほっとしました。いろんな刺激をまたもらって自分もより成長できるかなと思うので、それはすごい楽しみです。6位。6位はここまでかここまでか。1日でこれだけ伸びた人間、はい、ここまでってことは次7の1に続くってことですね、結果発表が。はいはい、ということでもう今ほら順位発表だからあんまりこうごちゃごちゃ言いたくないというか何も言葉が出てこないので、もう次の動画に行こうと思いますが、この順位に関してはその人それぞれどの物差しで測るかによって順位なんて全然変わると思うんですけど、今回のまあボーイズグループオーディション、ボーイズオーディション、ボーイズグループオーディション合ってる、ボーイズの中で、そうですね、その趣旨に、この企画の趣旨に合った人たちを探すっていうところなので、その趣旨に合ってないから才能がないっていうわけではないっていう感じのことを言ってたと思うんですけど、まさにその通りで、オーディション何回も受ける方々はそういうことを分かってるので、オーディション何回も挑む方がいると思うんですけど、世の中には一回落ちたから僕には才能がないんだっていうふうに思うんじゃなくて、今回の趣旨には合わなかったとか、今回の、なんていうのかな、オーディションまでには自分の実力が伴わなかったとか、相性が悪かったとか、実力がなかったとか、いろんなことがあるので、全然オーディションというものは人生で何十回も受けてもいいものだと思います。はい、とりあえず次の7の1をね見ていかないとどうにもこうにもならないので、次へ次へと進んでいけないので、7の1、7の2を合わせて見ていきたいと思います。はい、ということで最後まで楽しんでいただいた方、ぜひチャンネル登録といいねボタンをよろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。